青い目のお嬢さんという曲があった曲です。2曲目はお料理の曲
これはランチャートのスタンダードなんです。でビブラートで有名なのはライオネル・ハンプトンという人がいるんですね。昔オールドファンディアスで、その人がスターダストという大学一世を取りました。それからもう一つはモダンジャズカルテモダンジャズ、これはどうしかというと、まあ、サウンドとしては、ね、クラシック系のサウンドなんですけど、モダンジャズカルテ非常にクリーンな透き通ったそのサウンドのクラシック、どっちかというとクラシック系のサウンドなんですけど、モダンジャズっていうそういうバンドのビブラートでしたね。ミルト・ジャクソンです、ね。まあ、この2曲は割と、あとはミルト・ジャクソンの曲としては、まあ、朝日ね、もごとくさまこれも非常にとりあえず、まあ、ブラホンといえばこの